メモ1、メモ2はどうでしょうか。10月革命の指導者、レーニンの像ってさっき書いてありますよね。パネルに。核実験によって多くの住民に健康被害が発生したということも書かれています。スターリンが亡くなってからも、それによってかなりひどい目にね、合わされ続けたということが示されてますよね、このパネル。で、メモに女性兵士の死因ですけれども、パネルには書いてないですけども、1943年という自由に戦死したということで、カザフスタンの防衛じゃないんですね。レニングラードを防衛するに出撃した、女性兵士ということで、当然、第二次世界大戦独ソ戦での犠牲者、とんでもない数の方々が、亡くなっている、戦いですけれどもね、メモは、2つとも正しいというね、3番